エルカチャンネルのショーでーす。ちょっと聞いてください。もう気づいてしまったが最後ちょっと残念なことがありまして、今使ってるパソコン、このマイクロソフトが出したサーフェイスってやつなんですけど、これ出て最初のやつです。もうかれこれ5年ぐらい経つのかな。でもう結構いろいろ使ってたので、もうマウスとかキーボードももう全然違うの使ってるんですね。この間気づいたんですけど、あれバッテリーパックが膨張してて、ちょっとモニターが外れそうになってます。ほら見てください。これちょっとね見づらいけど、ほらこう分かります？ほらモニターが少し盛り上がってるの。ほらこっちからよーく見ていくとさ、が極端にずっと充電しっぱなしになってるからだとは思うんですけどね。ということで、今からちょっとお店の方にこいつ持って行って、そのバッテリー交換がいくらかかるかっていうのをちょっと聞いてこようかと思います。今ちょっとお店行ってきたんですね。こちらのなんですけど、サーフェイスはもうメーカーに直接送らないとダメらしいです。あのお店自体では分解とかができないらしいんですよ。まあこれじゃなくてもいいんで、何かあればっていうのでちょっとお店に置いてあるので話もちょっとして、あとはこちらの要望も言ってのでちょっと話をしてたんですけど、なかなかやっぱり難しいみたいです。ということでもう相談で終わってしまいました。さあどうしようかな。来週これのサーフェイスの新型が出ます。それにしようかな。でも高いしな。これだけは譲れない、これだけは譲れないっていうのを入れていくと、どうしても2桁いきます。下手すれば20っていう数字の方が近いかもしれないですね。困りましたね。ここ数日でちょっと考えて決めたいと思います。今回の動画はここまでです。俺にかかってこい。